どうも、あゆみでーす。なんで、いや、まあ、いや、で、あ、今回は4人きり。一本目、ちょっと今日一本目、起きてないんじゃないの。なんでこんな今みんな静かになったのかな。いやいやいや、それはそうだよ。朝早いけど、わかる。横に感謝して、いつもの。そう、何も俺見てないよ、カンペなんか何にも。大丈夫、いいよ。何ですか、今回は4人全部読む。まあそうなんだけど、はいはい、まあ、今回ねちょっと4人でやっていこうかなと思うんですが、はいはい、皆さんこの4人に共通してることはありますか。あれか、何かわいい。まあ、いや、ほんとそうで。それはほんとそうで。それはほんとそうで。ほんとそうで。あれ、かわいい。うん、まあかわいいのもそうなんだけど。うん、なんだろう。もうちょいスパって言ってほしかったんだけど。一番共通点ないんじゃない、多分この4人。なんてこと言うんだよ。一番共通点ない。もういいです、言います、言います。皆さん、以前やりました、企画でやりました、はい、イラスト伝言ゲームを覚えてます？はいはいはい、はい、やった。イラスト伝言ゲームありましたね。物議を醸した。そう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 、うん、あのイラスト伝言ゲームで、うん、とんでもない画伯認定されてしまった4人が今日招集されてるんですよ。え、俺？そうじゃん、そうじゃん。だってスフィンクスをシマウマにした男じゃん。うん。いやいやいや、そうだよね、そうだよ。いや、なんか画力は確かに割とあったけど、あったけど、なんかわけわかんない見方してたじゃん、その解釈がね。解釈が、解釈の問題、解釈がね、おしゃれすぎて。画力じゃなくて解釈の問題ってこと。そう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 。なるほどね。解釈が画伯っていう。なるほどね。なんか褒められてる気しないわ。まあ、というわけで、はいはい、まあ、今回この4人で行う企画はデュプリクで遊んでみよう。デュプリック、なんだ、拍手いつもより大きくない。まあ簡単に言いますと、はい、まあ、こちらこのデュプリックというゲームはですね、絵心がなくても楽しめるお絵描きゲームとなっております。はい、はいはい、まず、うん、指示を出すアートディレクター1人と絵を描くアーティスト3人に分かれて進行していきます。はい、はい、とアートディレクターは、うん、お題の絵が描かれているお題カードから1枚、うん、ランダムにカードを選びます。はい、はい、うん、そのアートディレクターは選んだお題カードの題名を読み上げ、うん、砂時計をひっくり返します。うん、その瞬間から砂時計がの砂が落ちきる90秒以内にカードに描かれている描写を言葉のみで伝えます。アートディレクターさんがね。そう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 、そう、アーティストはアートディレクターの説明を聞きながら、うん、絵を正確に表現して描いていきます。さあ、それでは早速僕からお題カードを引いてやっていくんですが、はい、今こちらにあるサイコロ、うんうん、はい、こちらサイコロを振るんですが、はい、ここ出た目の数字が採点の時のボーナスポイントの入る項目の番号となります。あ、皆さんこちらのお手元にこれ特別にご用意してるんですけど、はい、このチェックシート、チェックマークとバツマークがあるじゃん、はい、その下にプラス2って書いてあるでしょ、はい、通常1ポイント入るものがプラス2でボーナスポイントが入れます。なるほどね。手厚。絵のうまさよりもいかにその物事を正確に捉えられてるかっていうのが大事。はいはい、なるほどね。あ、なるほどね。それでは早速やっていきましょう。お題は、はい、空想の愛です。それでは、あ、そういうこと？全然わかんない。よーい、スタート。はい、まず、うん、早く、ワニが頬杖をつきながら、上を見上げています。多分恋に落ちてるんでしょうね。片思いしてる感じのワニが頬杖をつきながら上を見上げています。その目の、上には、ハートが、ね、A じゃないってやばくない。ハートが6個あります。ハートがポワポワ浮かんでる感じですね。で、花一輪の花を持ちながら頬杖をついてるワニが、多分相手のことを思いながら、ねえ、何してんの。はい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 、あのワニがもうほんと多分あの恋に落ちてる、恋焦がれてる、うん、きっとタイトルにもある通り空想の愛ということで妄想してるんでしょうね。うんうん、はい、ワニが、はい、はいはいはい。で、え、で本当にそれ10個いけてる。で、ワニの、頭、うん、ワニの特徴います。はい、結構顎しゃくれてる。顎しゃくれてる。顎しゃくれてる。顎しゃくれワニが、はいはい、顎しゃくれ、尻尾90度ワニ。
尻尾先90度折れ曲がりワニ、顎しゃくれ尻尾猫説、ねえディレクターやらないで違う、ねえ、ね、読んでんの読んでんの、顎しゃくれ90度ワニ、はい、終わり。いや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 、ディレクターに何割だよこれは。マジでマジでむずいって、旬じゃない。僕が伝えた、お題の、一斉にオープン。デレン。おおおおおおな、おおおおお、なるほどなるほど。めっちゃ嬉しい。うまくない？個人的には嬉しいぞこれ、はい。ここから評価タイムに、突入します。いきますよ、はい、チェックしてってください。はい、生き物の鼻に、うん、鼻に最も近いハートマークは場面中のハートマークの中で最も大きい。生き物の、その皆さんだからワニの鼻に最も近いハートマークが絵の中のハートマークで一番大きいか。あなたは何をおっしゃっているのか今。書いてあるの。これ生き物だとしたら、うん、生き物かわかんないけど、の鼻に最も鼻に最も近いハートマーク。近くない？でかくないこれ。あ、じゃあバツだ。鼻には鼻には、はい、葉っぱがついていない。そうだ、鼻だ。ついてん、あ、これ鼻忘れてた。ついてないよ。いや、これ鼻だわ。葉っぱつけちゃった。ついてないだからバツだね。はい、さあ続いて、生き物の足よりも大きいハートマークがある。足？ああ、さじ加減だわ。生き物の歯が見えている。おお、見えてる見えてる。歯はないかこれ。何書いたの？5項目目。はい。生き物の背中には、うん、鱗または背びれがある。ある。これ鱗だべ絶対。なんかタイガだけすぐ解釈してあげてない？優しい。見えるこれ。鱗だ。6項目目。はい。お、これ大事だ。ここ大事ですよ、はいはい、ボーナスポイント、うん、生き物の体に斑点が5つ以上ある。斑点あるんだけど。マジで斑点あるんじゃない？あるんじゃないこれ。来たあるわ。7項目目、はい、生き物が持つ鼻の、うん、花弁の数、うん、鼻びらの数は4枚以上7枚以下である。ある。4567だったら OK。 4枚だ。4枚だ。4枚だこれ。さあ続いて8項目目、はい、生き物の尻尾の先の位置は、うん、頭よりも上にある。ないよ。上にあるんだけど。え、上だ。9項目目、うん、はい、生き物の両目は鼻の右側にある。両目、鼻ではノーズね、うん、両目の片目しかないからこれダメか。両目がだよね。はい。10項目目、はい、生き物の頭に4本以上の髪の毛が生えている。ない、そんなものは。ない、そんなもんあるか。さあ終了でございます。はい、はい、得点計算をしていくんですが、はい、アートディレクター僕にはアーティストが一人でも正解してる項目一つごとに1ポイント入ります。ほう、めっちゃでかいな。そうだから、例えばガチャンが 1,2,3 該当してて、うん、ミナトが 4,5,6、うん、でバッキーが 7,8,9 だったら僕最大9ポイント入るんですよ。なるほど。そういう感じですね、うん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 、1個でも入ったら OK、うん、なるほど。さあそれでは発表していただきます、はい、じゃあまずバッキーから、はい、はい、お願いします。せーの、でん、8ポイント思ったより入った。てかこれ何これ。すごいね。さあ続いてミラト、はい、はい、発表お願いします。10ポイント。おお、10いった。10いった、すごボーナスポイント結構効いてんじゃないそれ、うん、鈴木くん、鈴木くん2ポイント。え、こん中だったら一番可愛く描いてるのね、うん。多分一番分かりやすく描いてる。分かりやすい、分かりやすい。なんだけど、うん。なんで僕のポイントが、計算した11ポイントということで。おお、トップじゃない。すごいじゃん。だからこれアートディレクターが一番
重要なのよ。確かに。なるほどね。みんなもここに来た時にポイントを稼がないと、うん、だから意地悪しちゃダメだよ。なるほどね。ちゃんと伝えないといけない、ね、うん、というわけで、はいはい、これで僕のアートディレクターとしての仕事は終わったんで、はい、じゃあこれチェンジしましょう。これ、はい、